早道ではないでしょうか。そして、大企業が今、内部留保260兆円もあります。この 1% を使っただけで、そこに働く労働者の賃金を上げることができます。また何よりも安定した企業、安定した雇用が今必要です。昨日も回っていましたら、若者がぜひ2年も移行した雇用が本当に失われています。何とかしてほしい。そのような声を握手しながら強く求められました。このように先が見えない、もう結婚を諦める、そのような声です。そして何よりも消費税増税、これは皆さん諦めないでください。施行は来年の4月です。一貫して共産党は消費税増税に反対しています。消費税増税の反対の1票を今度の参議院選挙で多く寄せていただくならば、消費税増税ストップすることができます。そして社会保障を充実させます。今働く者が報われない、そして一生懸命かけてきた税金が、年金が下がっている、これでは先が見えません。老後が不安です。皆さんと一緒に働く者が、そして年金者の人たちも報われる社会、安定した雇用、消費税ストップ、皆さんの思いを全部受け止めて、日本共産党景気対策のために頑張ってまいります。小林京子をどうぞよろしくお願い申し上げます。そして私は鹿児島で生まれ、現在龍ケ崎市に住んでいます。私は農家の暮らしを守り、経営を守るために作られた県南農民組合で24年間事務局長として働いてまいりました。農家の暮らしを守りたい、消費者に安全な食物を届けたい、農産物を届けたいと産直運動などを取り組んでまいりました。立候補を決意したのも TPP で農業や食料が潰されると思うといても立ってもいられなかったからです。先の総選挙で自民党は嘘つかない、 TPP 断固反対、ぶれない自民党とポスターまで作って約束したのに、公約を踏みにじって TPP 参加に突き進んでいるではありませんか。そして安倍首相は守るべきものは守ると言ったはずなのに、アメリカと一緒になってアメリカの要求をすべて丸のみして TPP 参加に突き進んでいます。本当に許せません。 TPP は食の安全、食品添加物や遺伝子組み換えのものが食卓に上り、表示もされないまま私たちが口にすることになります。本当に健康が心配です。また TPP は医療を大きく変えられます。今の介護保険、国保や社会保険も使えて、保険証一つで病院にかかりますが、この保険証も効かなくなり、自分で高い保険にかけなければ病院にもかかれない、こんな状況が生まれてくるわけです。皆さん、 TPP は、私は農民組合の時から農家の人たちと一緒に国会請願に行き、 TPP 反対で頑張ってきました。ですから本当に TPP 参加撤回の本物の候補者です。ぜひ私に撤回の票を1票よろしくお願いいたします。小林京子、よろしくお願いします。皆さん、私はこの茨城に東海第二原発があり、視察に行きましたが、本当に危険な状況です。もし事故がありましたら、30キロ圏内に住む100万人の避難は到底厳しいものがあります。即時配慮を求めます。また、再稼働しようという動き、
運動を強めて再稼働を絶対させない、そのために力を尽くします。また放射能が強くて子供が心配という声には要望を聞きます。皆さんと一緒に子供さんへの健康調査も進めてまいります。私は先日福島に行ってまいりました。2年4ヶ月経つのに誰も住んでいない集落を見て涙と怒りでいっぱいでした。そして収束宣言をしたと言いますが、未だに汚染水は増え続けています。また漏れも広がっています。こんな中、安倍首相はアメリカと財界と一緒になって再稼働を進めようとしています。そしてこともあろうに海外に行っては原発輸出を進めようとしています。とんでもないことです。私はドイツに昨年行きましたが、10年以上前から再稼働が進んでいるドイツは豊かに再生エネルギーを発展していました。私は日本に帰り、これはできると確信申しました。日本は豊かな自然があります。水や太陽、そして地熱は世界で第3位です。この地熱を使っただけでも原発の20基以上のエネルギーが作り出されます。皆さんと原発即時廃止と地域に合ったエネルギーで地域の業者を使って地域の活性化のために頑張れば経済も潤います。原発即時廃止、そして再稼働に切り替えていく小林京子にどうぞよろしくお願い申し上げます。そして皆さん、今度の選挙は平和か戦争かに分かれる大切な選挙です。今、若者たちが話しています。もし憲法が変えられて国防軍が作られたら、俺たちも徴兵制で戦争に行くのかなと、若者たちが不安が広がり、日に日に若者たちが共産党頑張れ、京子頑張れと声援が送られています。皆さん、今自民党をはじめ様々な政党が憲法9条を変えて戦争ができる国にしようとしています。そして今の60数年続いたこの憲法が守られてきたこの国を、憲法をなくしてしまおうとしています。そのために96条、権力者がいつでも自分の思いのままに憲法が変えられないようにしてある96条をなくしてしまおうと、変えてしまおうとしています。とんでもないことです。憲法9条を守り、96条を守って、そして皆さんの声を国政に憲法を生かして届けていきたい。これが私の願いです。皆さん、比例は日本共産党とお書きください。茨城選挙区は私、小林京子とお願いします。京子、小林京子とお願い申し上げまして、私の訴えとさせていただきます。ありがとうございました。頑張りましょう。ただいまの訴えは、日本共産党三二茨城選挙区の小林京子候補者でございました。本日は小林京子候補と日本共産党の議席を増やして政治を変える、そのためにも日本共産党塩川鉄也衆議院議員が応援に駆けつけております。塩川鉄也衆議院議員をご紹介いたします。お集まりの皆さん、お近くの皆さん、こんにちは。衆議院議員の塩川鉄也でございます。いよいよ明日が投票日。皆さん、